んにちは。スピリチュアルの女神です。彼から冷たい態度をされると、あなたは悲しいですよね。でも大丈夫ですよ。あなたは彼が冷たい態度する理由を知ってください。きっと彼に悪気がないことに気がつけるはずです。彼がなぜあなたに冷たい態度をとってしまうのか？それは彼はあなたと出会う前に深い心の傷を持っているからという可能性が高いのです。なぜでしょう？これは彼、つまりツインレイ男性の特徴的な性格とも言えます。彼は正義感が強く、そして心は純粋な人です。彼はそれによってこの物理世界の不条理や不正を見逃せないという性格的特徴があるのです。どんなに大きな組織や相手でも彼は怒りを覚えるでしょう。さらに彼は戦いを挑むことさえあります。自分は正しいことをやっている。なのになぜ？世界はこうなんだ。まさにこのようなジレンマと戦っているのがツインレイ男性の特徴なのです。だからあなたと出会う前にはかなり心が傷ついている場合があります。彼はあなたと出会ってもそっけない態度をしたりします。また急に冷たく当たるのです。彼はイライラしているのです。あなたにではなく、おそらくもっと大きな存在です。世界に、組織に、世の中に、とても大きくて、一人ではどうにでもならない。不正に挑み続けていたのでしょう。あなたにも、きっと想像ができるでしょう。これは、とても疲労を生みます。どうにもできない自分の無力さを、彼は誰よりも感じているのです。それが、きっと、彼のストレスや心の傷になっているのです。そしてふとした瞬間にあなたに冷たい態度をとってしまうのです。冷たい態度をされるとあなたは悲しいですよね。でも彼はどうしてそんなことをしたのかきっと理解に苦しんでいるでしょう。彼は苦しいだけ。苦しくて暴れてしまっただけです。苦しい時はあなたも誰かに当たってしまう時ってありますよね。原因はきっとそれなのです。だからあなたは深く悲しまないでくださいね。あなた彼を見守ってあげてください。きっと彼は目を覚ましてくれるはずですよ。自分が冷たく当たったあなたがずっとそばにいてくれたこと、そのことに気がつくと思います。これは愛です。無償の愛とも言うべき深い愛情です。あなたは彼とそれを望んでいる。そうですよね。あなたの愛に気がついた彼はきっと何十倍にも大きくして返してくれるでしょう。きっと彼はあなたを深く愛してくれますよ。もしあなたが辛くてどうしようもなくなったら、彼との未来を想像してみましょう。彼の精神が落ち着き、本来の彼の姿を取り戻した時を想像してみましょう。きっとこんな感じです。彼の精神は正常になり、あなたがいつも隣にいたことに気がつきます。自分の人生で特別な女性、それがあなただと彼は気がつくのです。彼はあなたを愛したくなります。申し訳なかったという反省と、これからあなたに絶対に悲しい涙を流させない。そう心に誓うはずです。私もそうだったから、とてもよく理解できます。今の妻は私を支え続けました。どんなに私が彼女に辛く、冷たく当たっても、彼女は愛で、私を包み続けたのです。私は思いました。人生で私をこんなに愛してくれる女性相手だろうか？情けないことに
私はようやく気がついたのです。私は彼女から愛を教えてもらいました。そうです、人を愛すること。私は彼女の愛の中にいつも守られていたのです。だから次は私が彼女を守る番なのです。あなたと彼もきっと素晴らしいツインレイの愛を実現できるはずです。そのために今の苦しみや試練があるのかもしれません。大丈夫、彼はあなたにきっと気がついてくれます。私の体験からすれば、あなたの愛が彼の目を覚ますのです。彼はあなたを抱きしめたくなるでしょう。強くあなたを抱き寄せ、あなたの耳元でこう言うでしょう。ごめん、もう君を悲しませないから。あなたの愛が報われた瞬間です。あなたは彼の胸の中で味わったことのない安堵の気持ちを感じるはずです。男性が冷たい、その心理と理由。1、糞が変わっていくことが怖いから。ツインソウルと思う女性と出会ったのですが、その女性と出会ってからなんだか今までの自分じゃない感覚がして怖くなりました。少し距離を置いた方がいいのかなと思い、態度が冷たくなってしまったかもしれません。このように自分が変わっていくことが怖いから、つい冷たい態度を取ってしまうという意見がありました。ツインソウルと出会うことで自分の中で変化が起こります。2、ツインソウルだと気づいていない。ツインソウルのことは知っているけど、誰が自分のツインソウルなのかわからない。そんな女性に会えたらいいなとは思っているけど、どのようにツインソウルか判断すればいいのかわからないので、もしかしたらすでに出会っているのかもしれませんね。そうとは気がつかずに冷たい態度になってしまっているかもしれない。このように相手のことをツインソウルだとまだ気がついていないことで冷たい態度になってしまっている場合もあります。 3. 性的魅力を感じにくいから。ツインソウルだと思う女性に出会いました。でもなぜか性的魅力を感じることが少ないんです。異性として見るよりも大切な友人として付き合っていきたいなと思ってしまいます。人間的な魅力は感じるのですが、性的な魅力はあまり感じません。このように性的魅力を感じにくいから冷たい態度に移ってしまう場合もあるようです。ツインソウルは精神的なつながりが強いため、性的魅力よりも人間的な魅力を感じます。普通男性は付き合うときは性的欲求から動く傾向にありますが、ツインソウルが相手だと先に魂同士のつながりが生じてしまうのですね。以上、いかがでしたでしょうか。皆様のご意見ご感想をどしどしお待ちしてます。チャンネル登録よろしくお願いいたします。